マルチスマートリモコンがあれば、お家のエアコンもアプリで簡単に操作ができるように。新登場のダクトレールファンもエジソンスマートのアプリで操作が可能。シーン設定を使えばワンタップで同時にオン。決まった時間に自動で起動してくれるタイマー設定や温度湿度センサーも搭載だから、例えば26度以上になったらエアコンとファンを自動で起動みたいな温度を条件にした自動化もできます。家に帰る前に部屋を涼しくしておきたい。部屋干しの洗濯物をもっと効率よく乾かしたい。留守中のペットのために室温を快適に保ってあげたい。そんな毎日のちょっと便利を叶えてくれるマルチスマートリモコンとダクトレールファン。